ど真ん中やん。いったやつ。ダメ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 。ダメです上位おもちゃ箱行った。おもちゃ箱行った。あ、それ違うよ。探しとんねん。他のおもちゃどこ行ったっけな。足元？おみなの下を見つけた。あ、本当。でもそれ飛ぶよね。すげえ顔しよる、すげえ顔しよる。あ、でも昼間ね。署名した。風のせいやろうか。うん。大丈夫？風じゃなかった今の。うん、風に飛ばされたっぽくない？上手なすぎるってその間俺が